おはようございます。おはようございます。はい、ということで久々のお久しぶりの、はい、原点メンバーですね。何千年前に会いました皆さん。いやー、久々ですね。久々ですね。ということでね、はい、この3人が揃ったということは、うん、はい、あるのかな、はい、何かあるということですよ。はい、やだ。なんと、はい、なんと毎日動画から、はい、重大なお知らせです。はいはい。毎日動画は、うん、9月30日をもちまして、はい、お休みします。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 おーおーって言えねえよ。拍手だ。拍手でもない。拍手じゃねえだろう。あともう一つ、なんでそんななんかアナログテレビがデジタルテレビみたいな感じ、なんか懐かしい感じを思い出す。いや、その時、あの時のことを思い出す。なんかあの時も懐かしいなと思って。あ、でもそんぐらいのね、進化というか。そうですよね。そうそうそう、改めてちょっとね、マンネリズムに入ってしまった部分があるので、そうですね、メンバーの方もあれですし、うん、そうそう、ちょっとしばらくね、一回充電してね、そう、充電休憩時間ですよ。はい、して改めてその毎日何更新していくコンテンツを、まあ何かしら毎日更新はされると思うんだけど、うん、毎日動画っていうジャンルではなくなる、形を変えて面白いことやっていきたいなと。まあ生まれ変わる、うん、そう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 ということで、毎日動画、うん、およそ3年半ですね。はい、3年半やってたんだ。そして上げた動画が1200本以上。はい、1200本以上。いやー、ね、上げましたね。上げました。さざなみさんがいっちゃん頑張ってた、ね、一日も怠らず、うん、すごいな。そうですね。まあみーこがね、たまに時間をね、上げ忘れてね、そう、あーっつって、指示に公開されてなかったり。申し訳、たまにどころじゃなかった。予約公開みたいなするんですよ。うん、あの時にね、17時とかやっちゃうの。17時ってご自販機ってなりながら、ごめんなさいって。いや、意味わかんない。ちょっと意味わかんない。意味わかんないんだけど。こんな間違え、17時と7時を間違えてるってことでしょ。そう、間違えちゃうの。なんかね、ロースクロールでね、なんかやっちゃうの。それ、うちの子供だってわかってるよ。あそう。頼みますよ。ね、ということでね、まあ、じゃあ、みこさん、今までいただいた、バットボタンの数とか覚えてますよね。やめてやめて、心の傷がえぐいから。もうみーこへのバッシングを全部まとめて、やだ、最後読みたくない、スタッフロールみたいに流そうよ。やだよ。コメントずーやだない、私今から消すわ、みんなのそういうもうコメントだーって消してやるわ。うちは基本的に消さない方向でやってたからね。そう、ね、消してやるわ今から、全部を今から1200本全部見て全部消してやるわ。ほんとブスブス言う人多かったよね。ブスってかわいい。私はやめろ、またブスって言われちゃうんだよ。またブスって聞いてもね、最近やっぱ金太郎が減ったんですよ。あ、金太郎とかゴリラ、チンパンジーが減って、ブスって今だからもう本当直線的な悪口じゃない。直球なんだ。直球なの。だから今まで可愛くね、ゴリラとかチンパンとか、ね、まあ ね、まあ、ね、そうそうそう言われたのに、うん、今もうブスうるさい、おいオブラートに隠せよと思うね。まあでも皆さんありがとうございます。そんなんでも、そんなんでも、みんなミーコのこと好きだったのよ、ね、多分ね。食べてじゃないよ。危ねえじゃないよ。でも本当にだってかのヒカキンさんをね、アンチの方でもありがとうございます、うん、そうですね、見てくださってることがね、もう本当助かります、助けになりますから。コメントしていただくだけでありがたいですからね、うん、そうですよ。だってアンチの方でも見てくれてるからね。あの一つよ、フォローやめて、フォローやめて、フォローしちゃダメ。それアンチのコメントの数をちょっと一人ずつさ集計して、やだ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 、もう本当にダメだって。でもまあまあ、でもみんな好きだよ、ありがとう、うん、まあ頑張っていきます、頑張っていきます。なんだ、でもとりあえずね、うん、一旦毎日動画というねコンテンツは一回休憩というかお休みというか形になりますが、うんうん、何かしらの形でね
また復活できればね、うん、いいなとは思ってますから、はい、皆さんそうです、ね、あの最後の最後まで楽しんでいただければと思います、うん、まあその時にみーこさんがここにいるかは言いたい言いたいっていうか何をみんなが求めてるのかあでちょっとね気になりますね、うん、そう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 何まあいろいろ毎日動画も変わっていきましたからねこの3年半の間で編集長どうでしょうっていう要素がなくなったからね最後のない何一つない、うん、どうでしょうだったっけどうでしょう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 全然違う番組になっちゃう俺がねちょっと忙しくなっちゃってそうそうそうなかなかで時間取れなくなっちゃったってあるんですけどまあそれはちょっと言い訳かなまあ、まあ、メンバーさんもね、偉くなりましたから、まあ、みんな大人になりましたよ、この3年半で本当かみんな大人になったミコさん、本当ですか私これ ぶっちゃけさ、あの視聴者の皆さんは総特会してほしいとか思ってるかもしれないよね超悲しいあーもうでもそうだよな、うん、新しい感じを出そうか、ねそうねなんかちょっとあれですでミーコだけ買ってたらごめんねねえショックだよそれだって最近のね動画で一番良かったのってアジちゃんが出た時くらいですからねそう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 アジちゃんって確かにそうだったないいななんかこうやっぱ新しい風って大事っすねそうそうそ そう古いかなんかやっぱ温故知新頑張っていきましょうなんそんな難しい私ね温故知新っていうねあの四字熟語が好きなんですよねはい、そういうのが良くないんだよだってなになにダメなのこれ温故知新ってダメなのいや違う違う知識を披露する温故知新がダメなんじゃないのミーコが言うとうんこに聞こえんだよなんでなんかでも久々にこの感じをね味わえますよ、まあ、そうですね、はい、またねということで、うんまあ、残り、まあ、何日間か、うん、わずかですがね、ございますのでそれまでラストスパート、うん、はいぜひ皆さん毎日動画を応援よろしくお願いします、はい、お願いしますそして新たな姿で生まれ変わる瞬間も楽しみでお待ちください、はいはい、お願いしますそれではご視聴いただきありがとうございました、うん、バイバイ明日も朝7時ですさようならいってらっしゃいいってらー